カバ団子様のまさしさんのモノマネ、モノマネについて、モノマネについて、あれ皆さんどう思いましたか？見ました？今月のアバ団子。まあ、正直に言いますと、それっぽい雰囲気は出ていた。うん、雰囲気出てた。再現されてた気がする。僕ね、最近サムスにハマってるんですよ。サムスでねするのがね一番楽しい。どうですか？合ってますか？配信でって言ったことないと思うけどな。これはまさしのモノマネをする、アバ団子のモノマネをするまさしです。あ、味しめてますよね、あのモノマネ。あのモノマネは味をしめてる気がする。言わないけど、シッとは言う。言うたっけ。よしよし、みんな記憶を改ざんしてませんか？そんなことない、言ったっけな、ちょっと覚えてないな。心の中、最近心の中のアバ団子、心の中のアバさんが、心の中にアバさんは残念ながら現状買ってないな。現状買ってないな。買った方がいいかな。いや、実際あの動画確かに面白かった。めちゃくちゃ面白かった。面白かったし、あ、うん、これは似てるわって思っちゃった。アバさんの配信しか見ない人からは、まさしさんはにハマってるとって思われてるのか。そう、まさしさんがっていう、あ、まさしさんってって言うんだって、下品な言葉を言う人なんだって思われてるかもしれない。まあ、マサイさん結構面白かったら何でもありみたいな考え方してるんですけど、まあ、そうやっていじられてるうちがね花ですよ。いじられた方がいいよ、配信者は。マサイさんは最近してる時がスマブラで楽しいってマジですか？ああ、マジですね。うん、快感を覚えてます。